都会の人混みを離れ、ゆっくりここを歩いてみましょう。オールドタウンで笑顔を見つけ、ハッカのおもてなしに感動。素朴な焼き物に感動。漂う油切りの香り。若者たちの帰郷への理想に感銘を受け、この時初めてわかるロマンチックの本当の意味。愛と理想、ロマンチック大山線。